ていただきました。カルタ会でのパフォーマンスは今回が最後になるかもしれません。皆様まわたきをせずにプリンスのダンスに酔いしれてください。それではプリンス、Are you ready? OK?Your love is magical. That's how I feel. But in your presence, I'm lost for words. Words like I love you.何か喋っていいって言われて
の20秒ぐらい決まったんですけど、僕が喋ってもいいですか？本日は、ナオミナイツ、本当にナオミ先生おめでとうございます。身内のメンバーであるんですけど、ちょっと私の方から言いづらいんですが、今日これだけのたくさんのお客様、本当にたくさんのお客様お集まりいただいて、もう本当に今日のゴージャスな DJ 君と、嫁と、あとナオミ先生の人柄だななんて思っちゃって、本当にね、こんな、素晴らしいナオミ先生、皆さんのナオミ先生が、我がリキモモダンスカンパニーに、所属してくださいまして、小町とね、雪組桃組と一緒にやってもらっています。まあ、残念ながら残念というか、まあ前向きな方向で、雪桃ダンスカンパニーは、今月いっぱいで一旦活動停止になるんですが、その後も、直美先生に、別途で私たち、いろんな形でついていきたいと思いますので、今後とも直美先生よろしくお願いします。我々はですね、東京のですね、六本木とですね、北千住で活動しているミュウ先生のパフォーマンスチームで今活動しております。今日ですね、ミュウ先生はですね、京都の方でパフォーマンスということで、今日は来ないんですけども、実はですね、今週ちょっと CM しろって言われたので、はい、木曜日にですね、木曜日の何ですか、7時から1時間ですね、初心者向けの振り付けクラス、本当にこれはですね、男性もですね、フリーで使える振り付けコースになっています。あとですね、その後に1時間ストリートダンスで流動先生、ミュウ先生のパートナーですねの方とは今ストリートダンスを教えています。サルサとちょっと違った動きを出したいという場合にはですね、もう流動先生の素晴らしいストリートダンスも習っていただければと思います。あと最後にブルーさんから言われた今週ですね、日曜日ですね、我々ムジカのミュウ先生のスタジオで発表会があります。北千住のですね、障害センターで8日2時から、やっております。で、今ですね、ブルーさんがですね、前売りチケット持ってます。1500円です。今なら1500円で安く買えるということですので、よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。そして本日男気ジャンケンだったらもう確実に優勝してるだと思うので、ブルーとお願いします。そうだね、これ。大胸こちらの。直美先生、初めておめでとうございます。大盛況です。本当に4組の中にですね、サルサのチームが一つ入るはずだったんです。大丈夫、すみません。大役を納得できたらよく分かんないですよ。ありがとう。呼ばれる人はちょろっと活動してます。僕らが見かけたら、温かい拍手声援をお願いいたします。エロト、はい、ありがとうございます。そして最後、素晴らしいダンスを見せていただきました。プリンス、お願いいたします。喋るの苦手なんで、はい、すみません、ありがとうございました。このフリーを、しょうもないのがフリーとさせていただいて本当に申し訳ないです。最後っていうのも、僕のおじさんのスティールが、もう愛媛の方に行っちゃったので、まあ、そういうことで最後になるかなって思ったんですけど、本当僕、スケジュールが全然詰め詰めじゃないんで Thank you.
イヤーナイトファイヤーでイベントを主催している直美先生に一言お願いいたします。すいません、カンペ出します。直美ちゃん、ちょっと緊張しないですね。くしゃくしゃで読めない。おめでたいか。本日の数あるイベントの中、遠方の横浜イベントにお越しくださり本当にありがとうございました。開催されました浜カフェに引き続き、横浜盛り上げよう企画第2弾でございます。パフォーマンス素晴らしかったですよね。最初にね、私が見たかっただけなんです。すいません、一緒に考えなくなってきちゃったんですけど、もう本当に若いって素晴らしいなって思いました。でもやはり皆さん踊ってる皆さんもっと素晴らしいなと思いました。はい。ナオミやめ。本当にゲノファーとかのもうこんなこんな早くねイベントを立てられると思ってなかったんですけど、本当に皆さんにお声かけたら心よく、覚悟本当心が心よくじゃないかもしれませんけども引き受けてくださってこんな素敵なイベントになりました。はい、ありがとうございます。ナイスイーゴー。お知り合いに長く続けてください。突然でんですけども、皆様アンドレス突然という先生ご存知でしょうか。はい、ありがとうございます。本当に私のサルサの師なんですけども、本当に素晴らしいインストラクターで、今日本の裏側アセンチにいるんですね。はい、それでちょっと私はずっとそちらのお二人のアシスタントをずっとさせていただいて、1年いなくなってから、いなくなって死んだわけじゃないんですよ。はい、ありがとうございます。で、1年経った時にやはりあのお二人の教えがなくなってしまうっていうのがとても、泣きそう。なくなってしまうのがとても悔しくて、じゃあ自分でやったらいいんじゃないかなって周りに言われて、インストラクションを始めさせていただきました。で、その時にちょうど、兄貴ですか？兄貴先生、横浜の大先生、兄貴先生がですね、こちらのサルサファイアで練習したらどうかっていうことで、声かけていただきまして、毎月第2、第4水曜日、こちらのフロアでレッスンをさせていただくことになりました。で、その時にですね、私どうしてもDJ タイムを設けたくて、ちょっとご相談したんです。そしたら4人、ここにいるイケメン、私の大好きなイケメン4人 DJ が一応、覚悟を心、一応イケメン DJ が心よく指示をくれて、じゃあレッスンの後の DJ タイムは引いてるよと心よく言っていただきました。なんで横浜は今ちょっと元気がなくてですね、平日遊べることがなかったんです。でも水曜日、毎月第2弾のDJ が入るソーシャルタイムというのがあります。ぜひぜひ皆様ここに足を運んでいただければなと思います。はい、皆様に支えていただいてこのサルサファイアも息を吹き返すと思いますので、今後ともよろしくお願いいたします。本当にありがとうございます。本日MCを務めさせていただきました宇宙一です。